はい、のさ、ありがとうございます。では、ゼロ月はみの仮面引き続きやっていきましょう。さてさて、休館裏庭を探索するというミッションですよね。うわ、ここなんか、うわ、なんか出そうやな、ここ。こういうとこ上がれるの？上がれない。ん？何かある。はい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 。おお、青い霊力のかけら10個。お、誘う看護婦5。んんんうわ、ちょっと気味の悪い鳥居がある。何が起きたの？誘う看護婦6。強化レンズ傷だ。装備していると霊を攻撃した後のチェーン継続時間が伸びます。へー、なるほど。ん？え、何何？墓の前の看護婦。ん？何かある？
何がある？あ、これ？日記が落ちていた。塔の椿の日記。叔父の勧めでこの島に来ることになった。初めは怖かったけど今はとても感謝してる。病院の人も島の人たちも皆親切でいろいろなことを私に教えてくれる。何でも今年は10年に一度行われる老月神楽という祭事がある年らしい。器という役の女性が踊り手となって神様に舞を捧げるお神楽らしいんだけど、その器の役に島の人が私を推薦してくれたと聞いて少し驚いた。それでも器役には感性が豊かで美しく、年も私くらいの人がちょうどいいと説明されたので引き受けることにした。島に古くから伝わる祭りに参加できることはとても名誉なことだし、何より日頃よくしてもらっている感謝を伝える良い機会だと思う。これからみそぎとして仮面と向き合う修行があるらしい。私に役が伝わればいいけど。あ、フィルムリール？はいはいはい。ていうかまだ何かある？え、何があるんだ？なんだなんだ。お、霊力のかけら20個。あ、これはでかい。ということは戻んなきゃいけないんだな。え、これ絶対出るでしょ。上には行けない。ああ、よし参ろう。ほら、負けた。ちょちょちょ
どこどこだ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 。操作性が終わった。動きが
え、まだ？まだいる、まだいる。池田さん惜しかった。むちゃくちゃ多かったな、なんか。もう出ませんように。ここはあ、こう行くしかないのか。はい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 。え、何やってんの。ちょっとこれちょっと、
びっくりした。よし、はい、帰ってきたんでね、これからだから、フィルムリールの映像を確認しに行くって感じですね。はい、さっきの戦闘すごかったな。ちょっとあれが結構続くとなるとね、結構心へこみますけど、はい、ではね、今回ここで終了したいと思います。どうもご視聴ありがとうございました。のさようでした。